坂口亜美始めます、冷たいという曲を歌います。ねえ君が今瞬きをして、そしたら何もなくなっていたら、まあ僕はまだここにいるけど、例えばの話だからさ。終点の発電車、三日月も寝転がっていた。この時間の天王寺はみんな下を向いていた。溜まっていたのはありがとうとごめんねの下書き。悪口と別れ話飛び交う電波を見ていた。君の声はおとぎ話、みんな未来を夢見た。黙っていたのは喉に突っかかった本音を言え。笑えるから、はじめまして、大阪に住んでおります高校1年生 JK です。坂口亜美です、よろしくお願いします。こんなこと言うのあれなんですけども、明後日から期末テストでですねずっと世界史ばっかりやってました。でもライブはちゃんとやります、そういう人です、よろしくお願いします。あつどこという曲をやります。最近ちゃんと話せてなかった。
だった幼馴染に会ってきた。なんだか小4のままだなってバカだなってそんな歌を書いた。最近のことを聞けてなかった。君は靴が似合っていた。本当は弱いままだなんて嘘だよってそんな嘘をついた。君はいいねおかずじゃなくて、私は優しい人じゃなくて、ただ少し大きくなりたかった、なりたかっただけ。配分間違えて美味しくないんですよ。今日はロックダウンで歌えるからってことで、新曲を持ってきました。イエーイ。私は女子校に通ってて、みんなおっさんなんですね。それで恋とかしてないんですけども、隣の子がですね、最近失恋をして、それで私は全然知らないんだけども、その子にいっぱい聞いて初めて女の子っぽい曲を書きました。
すごい回答です。なんかラブソングとか本当に書いたことなくて、だからまあ頑張ります。あの「女子」って曲をやります。口を大きく開けて笑わないでよ、大きな声で笑わないで、でも疲れた時こそ笑って、なんて君はそんなこと言わなかった、またどこかで二人会いたいねってさ、あーバカにしないで、君は君の道を走る、きっとそれは
ライブも告知があります。7月の14日に南ホレネイブさんというところでオープニングアクトのライブがあるんですけども、物販見てくれはった方は分かると思うんですけども、そのチケット売ってて、その告知の紙がもうワンマンちゃうかってぐらい私ボン書いててスリーマンの応援させてもらうんですけど、それ超最高なのでぜひ来てください。ありがとうございます。初めて作った曲をやります。お話ししている曲を聴いてください。誰かが泣いていたら嫌になるほど
Yeah.